アのボール、ヘディング、岩岡、岩尾です、決めました。追加点はアウェー、徳島ヴォルティス。小西、低いボール、川田セーブ、決まりました。こぼれ球に反応したのがキャプテン岩尾。第2打、宇高、岩尾を使った、岩尾ペナルティエリアの中、シュート、ここから狙っていった、決まった、もうシュートイン、これはブローター戦、押し込んだ、ヘディングシュート決まっている、1点返します。ここで試合終了の笛が吹かれました。ヴェルディサポーター大歓声。6年ぶりの昇格ならず、徳島ヴォルティス。試合終了です。徳島ヴォルティス、クラブ史上2度目、7年ぶりの J1 昇格です。そして岩尾が泣いています。キャプテンの岩尾が泣いています。そして今、今シーズン徳島ヴォルティス J1 2度目の挑戦が終わりました。苦しいですが、これが終わりじゃないですし、降格したとしても残留したとしても、このクラブは前に進んでいかなきゃいけないと思います。